はようございます。大天チャンネルです。今日は8月23日、百名山の鳥海山に登ろうと思って今来てます。戸建て駐車場から、1時間弱かな。今西の河原に到着してます。今日はね、あんま予報良くないんですが、午後からちょっと晴れ間が見えるかなという感じで、まだ走ってますね。ここは2年ぶりじゃないな、去年来てるわ。ちょうど1年ぶりぐらいかな。この山は好きな山で、心の山というかね、自分の中では特別な山です。ちょっと楽しんで登りたいと思います。お浜小屋到着で、分岐から降りてきて、うっすら見えるあれ、多分設計が少し残ってるのかなという感じ。いつもここは設計残ってるかもしれないですね。真っ白ですが、やっぱりこっちはね、風が遮られてるので、快適です。さあ、どんどん行きたいと思います。その正面に矢印あるね。そこはなってたのかな。よいしょ。久しぶりに乗った。カチカチカッチカチ、ひんやり涼しい。すごい。ほぼ氷かね。雪があるときくらいはね、これずっと詰めて行きたいと思います。千社台の中は風が遮られて、ほぼ無風と言ってもいいかな。景色が見ればいいんですが、しょうがないね。こんな感じ。今上の小屋に
いたところ、上で止まってたパーティーと何組かすれ違って皆さん下山心配されてましたね。久しぶりに来た。さて、ではもう新山に一気に上がっちゃおうかと思います。何も見えない。新山山頂に到着しました。真っ白。誰にも何も見えない。いやー、見事な真っ白。まあ予報は今日午前中はまあこんな予報なんで、午後から青空が少し出るかなっていう予報なんですが、さすがにそこまで待ってられないんでね、下山したいと思います。こんな天気なんで、本当は外輪山でぐるっと回ろうかなと思ってたんだけど、来た道で風を避けながらピストンで帰りたいと思います。まあでも気持ちいいわ。新山いい山だね。また来ます。はい、外輪山に再び乗りました。戻ってきました。やっぱりね、外輪山に出ちゃうとこの風ですわ。まあ気持ちいいんだけど、今日初めての青空が見えました。いや、だいぶガスが上に上がって見えてるな、山が。なんかやっぱ予報通り取れそうだな。いいじゃん。はい、無事に下まで降りてきました。俺そっくり。今日は本当はね、周回コース周回しようと思ったけどね、こんなに真っ白なんでやめてピストンで帰ってきました。残念だけど、まあいい山には変わらないんで楽しく歩けました。また来年行きたいと思います。ではまた。